はい、皆さんこんにちは。合格サプリ編集部東京大学教養学部4年の豊本です。皆さんね、もうそろそろまあ入試が始まるっていうところなんですけれども、小論文の対策やられてますか？小論文と言われると、例えば医学部だったりね、慶応をはじめとしたまあ私立の大学でよく出題されると思うんですが、今回のこの動画ではですね、この小論文の対策の仕方について合格サプリで小論文受験をした小川さんお呼びして聞いていきたいと思います。はい、小川さんよろしくお願いします。お願いします。まず自己紹介をお願いしてもいいですか？はい、慶應義塾大学環境情報学部2年の小川です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。まあ、小川さんは、まあ、慶応大学に合格したということなんですけれども、具体的にどういった学校で小論文使われたんですか？そうですね、第一志望だった慶応大学と、あと併願で青学を受けたんですけれども、青学も小論文入試を使いました。うん、僕はまあ国立だったので小論文の勉強ってしたことないんですけど、小論文で受験するところってそんな多くないイメージがあるんですけど、実際どうなんですか？結構ありますよ。うん、私のそうですね、受けた慶応では文系学部では小論文が必須ですし、他にも医学部だったりそういう学部に特徴があるところでは小論文が出されます。あと国公立でも後期試験だと小論文で受験するところがあるので、意外と身近なものかなと思います。なんか僕は国立だけだったのであまりイメージしたことなかったんですけれども、実際にはね、国語の代わりに小論文がまあ出題されるということだったり、あと試験科目少ない分小論文の比重が重たいとかいうこともあるみたいなので、やっぱり重要な科目だと思いますね。まあ、そういう小論文なんですけれども、具体的な出題の形式としてはどんなものがあるんですかね？そうですね、大きく2つに分かれるんですけれども、うん、1つはテーマが与えられてそれについて意見を述べるタイプと、もう1つは課題文や資料が与えられてそれを読み込んで問われた設問に対して答えるというタイプがあって、私は後の方の資料を読み込んで解くタイプの小論文入試を主に使いました。つまりはテーマ型だと、まあ、テーマが一つ短い文章が与えられて長い文章を書くとスタイルと、課題文型だと、まあ、課題文が割とねしっかりあって、 それに関連する資料がいくつかある中で頭をいっぱい使ってまた文章を書くっていう風な、まあ、どっちも小論文って言われてるんですけれども、系統としては2つあるということですね。はい、ということで、まあ、小論文に関しては2つあるということなんですけれども、まあ、一般的に例えば国語とか、ね、数学とか英語とかと違って、やっぱりねいっぱい勉強しないとダメだなっていう印象があったんですけれども、やっぱ小川さんもたくさん勉強したんですか？そうですね、特に私が受けた学部は小論文の比重が配点約半分を占めるということで、小論文が合否の決め手になるんじゃないかと思って、うん、たくさん勉強していました。問われる内容も医学部だったら、まあ、医療に関することだけを勉強すればいいかもしれないんですけれども、私の場合は本当さまざまな分野をずっと勉強していたような感じでしたなるほど、まあ、具体的にはいつ頃から、まあ、どんなものを使って1週間にどのぐらい勉強していたってことを教えてくれますか？はい、私は高3の4月から小論文の勉強始めました。結構早いんですね。そうですね、まあ、さっきも言った通り第一志望の配点が高くて、私としては得点源にしたかったのでしっかり対策を早めに始めました。で、1学期と2学期の間は2週間に1回計5時間ぐらいずつ勉強していました。他の科目もあるのでちょっと小論文だけに力を注ぐことはできなかったんですけれども、ある程度の期間は継続的に勉強するようにしていました。なるほど、ということは小論文に関して勉強を始めた最初の頃は、まあ、そんなに毎日毎日問題を解くという形じゃなくて、2週間とか、まあ、1ヶ月とかっていう中で1題2題って解いていくっていう、まあ、割とスローペースじゃスローペースなんですけれども、質を上げるっていうような勉強をしていたっていうことですね。そうですね、常にまあ小論文のことは忘れないようにしていました。そういう時期が過ぎた後、もっとがっつり小論文の勉強を始めたのはいつ頃だったんですか？そうですね、受験前の冬休みからは過去問に本格的に取り組むようになって、毎日1題ずつは解くようにしていました。なるほど、まあ、そうやってどんどん受験が近づいていくと、まあ、1日1題という形で量をこなすっていうトレーニングなんですね。はい、なのでやっぱり一般的な勉強と同じで、最初の頃は量を解くというよりも幅広く扱いながら基礎的なね書き方とかも身につけた上で、実践的な段階に入ると演習という形で時間を計りながらやるっていうのが王道かなと思います。小論文入試で、例えば大学入試で問われる各科目って、数学とかだと計算力とか、国語だと読解力とか、まあ、英語だとまあ英語力そのものっていう風に、まあ、いろんな力が問われると思うんですね。で、小論文が出題されていて、まあ、その背景にはまあいろんな意図があって求められている能力っていうのがあると思うんですけれども、小川さんは小論文入試で問われている能力って具体的には何だと思いますか？そうですね、まず与えられた課題や資料をきちんと読み込む読解力と、もう一つは
問われた設問に対して正しく伝えて書くための論理力が大切だと思います、うん、やっぱり課題文型入試ってことで、まあ、小川さんもおっしゃってたんですけれども文章読み込めてないとダメですもんね。そうですね、この読み込むっていうのに私の場合はかなり時間を費やして、もう初めの頃は読んでも何言ってるかわからないみたいな状態が結構ありました、ね、そうですよね。国語の入試とかでもよくあるんですけれども、うん、そもそも課題文として出された問題がもう読み込めなくて、うん、もう問題もちんぷんかんぷんみたいな、それを理解した上で自分の文章を書くということになるので、やっぱり小論文っていうのは大変な対策が必要なのかなと思います、まあ、そういった読解力と論理力を身につける上で小川さんが具体的に取り組んでいた勉強ってどういったものだったんですか？そうですね、さっきも言った通り、まず私は問題を読んでも何言ってるかわからなかったので、問題を読むために知識が必要だと思って自分に必要な知識を集めていきました。具体的には国語の資料集を読み込んだり、あと学校で配られていた政治経済の資料集を暇さえあれば読むようにしていました。あとは、まあ、問題を解いてみた時にこの分野よくわかんないなと思った時は本屋さんの新書本コーナーに行ってタイトル見て、あ、面白そうだなって思ったものをひたすら買って読んでいたので、私としては多分高校3年生が一番本を読んだかなと思ってます。なるほど、まあ、受験勉強っていうと参考書とか教科書っていう、まあ、決まったものを読み込むってイメージなんですけれども、小論文となるとね、やっぱり幅広い分野の中から、まあ、方向性はあれども何が出てくるかわからないっていう状況なので、やっぱり普段から本を読むとかそういうまあ新聞とかっていうところで自分から情報にアクセスするっていう習慣が大事なんですね。そうですね、英単語と同じようになんか分かる言葉が増えると文章もスッて頭に入ってくるようになりました、まあ、ということで小川さんによるとですね、小論文っていうものは読解力と論理力が必要で、この読解力を鍛える上ではまずいろんな知識を得る必要があるので普段からいろんなものを読むということが大事だったということなんですけれども、実際に書く上でね、はい、大事だったもの、まあ、要するに論理力の点だと思うんですけれども、まあ、小川さんが意識していたことってどんなことがありますか？そうですね、まずは読解力にもつながる話なんですけれども、設問をよく読むことを意識していました。といっても課題文はかなり長いのでメリハリをつけて読むようには工夫していました。あとは過去問を使って実践的な勉強をしていました。私は、第一志望だった SAC を各3年分ずつ、そして併願校も3年分ずつぐらいを解いていきました。量としては高3の4月から始めた割には少ないかもしれないんですけれども、1回やって先生に添削をしてもらって、もう一度復習してまた時間を置いて同じ問題を解くというように、少なくとも最低2回は同じ問題を解くようにしていました。そうやって何回も解くことで自分の中で小論文の書き方のポイントを習得していきました。ということで、まあ、様々なねこの小論文に向けて対策を小川さん頑張ったみたいなんですけれども、実際に書く上で工夫していたことって何かありますか？まず質問の意図が読み取れないと文章が書けないので、資料文はしっかり読み込むようにしていました。ただ文章量が多いので読むときにはメリハリをつけて、例えば一番重要な点や具体例などにマークをしながら解いていきました。そして読み込んだ後にどんな内容を書くかを考えていきました。字数制限があったりするのでそういうのにも気をつけながら、自分が書きたいことや書かなきゃいけないと思ったことをメモして、そのメモした内容を論理立てて答案用紙に表現できるように矢印を使ってどんな順番で文を書こうか考えていきました。あとはまあ学部の特徴ごとに問題の解き方はある程度決まるのかなと思ったので、過去問を勉強している際にこの学部はこういった流れで書こう、この学部の問題はこういった形で解こうみたいな、そういうある程度自分の中で型を作っていって、実際に問題を解くときにその型に当てはめるように問題を解いていきました。慶応で受けた学部はSAC だけなんですけれども、過去問は文学部、経済学部、法学部の解いていきました、まあ、まずある程度最初に要点をまとめて、そこから自分の意見を書く、その理由が1つ目、2つ目、最後に結論を書くというふうな型を意識して書いたりしていました。で最後に時間制限もあるのでダラダラ書かないようにしていました。試験管は多分1回か2回ぐらいしか読まないので、その1回2回読んだだけで自分の意見が相手にはっきり伝わるようにきちんと論理立てて分かりやすく書くことに努めていました。はい、ということで、まあ、こういうふうにね小川さんは高校3年生の春から、ねはい、結構比較的長い間慶応大学を第一志望にして小論文に取り組んでいたということだったんですけれども、実際にねこういうふうな、まあ、例えばたくさん本を読んで情報を集めたりだとか、書く前に意識することとか同じ問題いっぱい解くとかいろんな工夫したと思うんですけれども、実際にねもう第一志望のもう、ね、入試会場に行って本でパッて出ました。どうでしたか？
そうですね、意識して解いていたのが字数制限がない問題で、あの試験線がない回答用紙が配られたんですね。その時は結構焦ったんですけれども、まあ、これまで自分が勉強してきたことを思い出したり、さっきも言った流れや型を意識してそれを応用するような形で解いていった時に、問題用紙に罫線がなかった理由は図表を描いたり自分でイラストを描いたりしてもよかったんですよ。なので、まあ、そういうのを付け加えながらこれまで自分が対策してきたことを答案で表現できたのかなと思ってます。まあ、小論文入試ってなんていうかどちらかというと、まあ、固定したものというよりは毎年毎年何かしらが少しずつ変わっていくものだと思うので、こういった問題が出るっていうように先入観で取り組むのではなくて、あえて対策をする段階から、まあ、小川さんみたいにいろんなね大学の問題を解く中でどんな形が出てきても、また新しいところが出てきても対応できるようにするのが一番大事なのかなというふうに思います。ということでいかがでしたでしょうか。これから大学入試を控えている人たちも、またこれからね大学受験に向けて準備を始めるという人たちにとっても、今回の動画は参考になったんじゃないでしょうか。面白いと思ってくれたら、まあ、いいねとチャンネル登録よろしくお願いします。また次回の動画でお会いしましょう。さよなら。さよなら。今日の授業が面白いと思った人は高評価とチャンネル登録をよろしくな。他にも合格サプリではウェブや公式 LINE で受験に役立つ情報を発信しているから勉強の参考にしてくれ。それじゃあまた次の授業で会おう。